じゃあ、なんかおすすめの楽器はありますかって聞かれることもありますね。自分の中でおすすめっていうと、例えばヴィンテージっぽい思考を持ってるんだったらバンザンドだったりフラートーンがおすすめですね。結構リペアとかで持ってくるときに、あ、これいいなって最近よく思うのがフラートーンですよね。バンザンドは昔から好きで、ピックアップとかも自分がこう使うシングルコイルだったらバンザンドの中選ぶんですけど、自分の中ではこの2つですかね。で、今よりというかモダン的な音が好きっていう人にしたらサーですかね。わりかしそんなに高すぎるものでは、20万円台それぐらいで全然実用的なものが買えると思います。だベースとかだったらサドウスキーだったりエキゾチックだったり、もうあの辺になってきたらもう完璧ですよね。やっぱ基本は自分の好きな形と好きな音ですから、自分がいいと思ったのを買うのがとうまく話せなかったと思うんですけど、まあこれもまたなんか、あ、これ話してねえなって思った時また次回とか話しますんで、とりあえずこれではい終わりみたいな感じじゃないですから、また同じようなことも何回か煮詰めたものをあげたりしますか、あげてきますから、まあちょっと気長に待っててください。もう初めての投稿なんで、ちょっともううまく全然喋れないですけど、そこはどんどん話すたびに上手くなっていくと思うので、今日はちょっとこの予約がない時間をちょっと見計らってワークマンってところに行ってんすよ。ちょっと作業着買いたくて、なんかアマゾンで買ったこの、あ、うち木工とかするので汚れるんですよ。だから木工したりすると汚れるから作業着を用意してるんですけど、そのアマゾンで買った作業着が自分の体に合ってないっていうか、このなんて言うんですかね、このつなぎ着てるんですけど、そのつなぎが自分の背に合ってなくて、しゃがんだりすると首を持ってかれるんですよね。だからちょっとそれが嫌で、だから今から、あ、もう見えたワークマンちょっと買ってきます。去年の、そうです、11月ぐらいかな、初めてでもないけど、直接会っては初めてで、あの進路相談みたいなことしたんですよ。こういう音楽業界に、まあ、高校生のお母さんが、なんか息子がこういう道に進もうとしてて、あ、なんか多分調べたんでしょうね、自分、なんか家の近くで、こういうやってる人がいないかって、あ、家の近くで。こうお店やってる人がいて、その人に話聞けたらどうかとか調べたんだと思うんですけど、でうちを訪ねてきた人がいるんですよ。あ、じゃあちょっと話はちょっとこれ店終わってからしましょうか。さっきの話の続きですけど、その近所のお母さんと思われる人がうちになんか来たんですよ。この息子が音楽の進路を進もうとしてるってことで、いやーでも確かに自分の息子の心配したらそういうことしてるんだなって思うと、自分の時もお母さんがいろいろ周りに人聞いて同じようなことしてたのかなって思うと胸が痛いですね。で、それで話したんですよ。息子がこうやって音楽業界に進むんだって。もう業界も結構今、まあ多分どの業界も一緒だと思うんですけど大変ですよ。今から新規参入は結構大変じゃないですかね、音楽業界も。いや、うちのお客さんにも、この会社持ってる、まあ、会社経営してる社長のお客さんがいるんですけど、
その人にもうぐさーって言われたのが、音楽業界にいる時点でセンスないよねって言われましたね。いやー、まあまあまあ、それは他の業界と比べたらそうかもしれないですけど、まあうち好きでやってることですからね。いや、でもその好きでやるからっていうことが大事だと思いますよ。あの音楽業界ってお金稼げるっていう感情で進んじゃったら絶対儲かんないですからね。だからもう好きでやらないと絶対続けられないと思いますよ。やっぱりもう音楽を仕事にしたらもう給料とかもう安いですからね。あの求人広告とか見た方がいいですよ。その業界、音楽業界に進みたいって思う人、あのそれ見てうわーって、あ、それもブログ書きましたけど、あのそれ見てうわーってなるんだったらもう向いてないですからね。もう本当にやりがいとか自分が好きだからっていう、そういう姿勢じゃないともう業界に入れないと思いますよ。いろんな、うちも大学生のお客さんも多いですから、うん、大学生の方にこう来年卒業なんですとか今年卒業なんですとか話聞きますけど、皆さんやっぱりなんか夢みたいなこと語る人少ないですよね。いや、そんなに今の社会に希望が持てないのかって思うと、いや大人が頑張らんといかんなって思いますよ。もう、もし世の中がいい感じの大人ばっかだったら、早く大人になりたいって、早く働きたいっていう人が増えると思うんですよね。だからそう見えてないんだなって思うと、なかなか、やっぱ自分もそういういい大人に見られるように頑張らんとなって本当思いますね。楽器業界に進みたいんだったら、やっぱ下積みは必要ですよね。下積みっていうか、あの何もないところからだと結構あの入りにくい業界だとは思うんですけど、まあ例えば手っ取り早いのがそれっぽい学校に入ることですよね。もしくはそれがないんだったら、なんか師匠じゃないけどどっかで修行させてもらって、でそれをきっかけに業界の人脈使って入っていくみたいな、大まかにこの2種類じゃないですかね。あ、でももう世の中もう AI とか AI に仕事奪われるとかもそういう言ってますけど、もうなくならない仕事の方が少ないんじゃないですか。まあもちろん将来どうなるかなんて分かんないですけど、なくならない仕事に就かないとって言ったって、大体機械で置き換えられますから、もう今好きなことした方がいいじゃないですか。まあかなり投げやりな言い方ですけど、もう考えたらきりないですからね。遅かれ早かれはあるかもしれないですけど、もうベーシックインカムが導入されてくれたらもう一番いいんですけどね。こうやって自分も好き放題やってるわけですけど、いろんなことにチャレンジして、でもうチャレンジしてもう資金が底尽きた、どうしようって時にベーシックインカムって入ったら、ああよかったってなるじゃないですか。だから無駄とは言わないですけど、まあ好きでもない仕事を淡々と続けて、で大して給料もないって言うじゃないですか。でいい年になって、でベーシックインカム来ましたって言って、ああ、じゃあなんであの時あやらなかったのかなって思って後悔するんじゃないかなって思いますけどね。まあ、ベーシックインカムがあるかどうか分かんないですけど、もしあるとしたら、じゃあ別に後からこうやって救済される保険があるわけですから、じゃあ今のうちにもういろんなことにチャレンジして、お金の面は気にしなくてもいいのかなって思ったりしますよね。あ、でも音楽業界はどこも苦しいと思いますよ。もう今 CD も売れないとか、まあそれはもう昔から言われてますけど、その 5G、 あ、これもあのブログ、詳細はブログを見てください。あの 5G が導入されて VR の音楽が結構増えてくんじゃないかなって思うんですよ。2020年の最初の辺にはなんか 5G 出てくるみたいなんで、だから VR 使ったビジネスっていうのが多いと思うんですよ。音楽だって例えば VR で世界のライブに、ライブ会場に行けたらすごいいいじゃないですか。家にいながら世界のライブに参加できるっていう、
そういうのが出てくるんじゃないかなって思います。それ実際できるって言うんですよ。もう以前インタビーって なんて説明したいんだろう、こういう音響とか映像のコミケみたいなところがあるんですけど、そこで有名な社長とかが合同で対談してて、2020年は VR の年するってこと言ってたんですよ。で、それが実現するのが、もうなんか技術的にはできるって言ってて、具体的にはこの VR のこの本体を誰が用意するかっていう資金面と、この会場にいる人たちを一斉送受信できる Wi-Fi 環境があればいいって言われて、その Wi-Fi がやっぱり 5G になったら実現できるって言ってましたね。だからもう仮想現実に、仮想現実が作れるとすれば、その VR 上で、だから VR 上でライブしてもいいんじゃないかなって思うんですよ。だインディーズのバンドがそのライブ、世界の人が VR 通じて見に来るっていう、だ世界中の人からお金がもらえるっていうことなんですよね、お客さんとして。そうなるんじゃないかなって思うんですよ。だから2020年ぐらいまでには、2020年にはそうやって音楽ビジネスももしかしたら大きな発展するでしょうから、その時までにバンドを育てておくっていうこともしてるかもしれないですよね、大手のところは。そうこうしていくうちにもう工房直になっちゃいました。いやー、やっぱ初めてなんで全然喋れなかったですね。いや、それもまた動画見直して、その次の動画の時に前回のこれのまた訂正なんですけどみたいにあげるかもしれないですね。全然喋れてないから。まあこんな感じで、ちょっと今回はもう内容が浅かったんですけど、まあ質問いただけたらこうやってまた話しますんで、うちに来た際はぜひなんかこういうこと話してほしいとか、言ってくれたら動画あげますんでよろしくお願いします。でも皆さんがギター始めたきっかけって何なんですかね。大体アーティストに憧れるじゃないですか。まあ、中には部活でやんないといけなくなったって人もいるんですけど、まあ、誰かしらなんか憧れのアーティストっているじゃないですか。最近そういう話聞かないですよね。大学生のお客様とかに結構聞いてても、なんか部活で始めたか、部活入るためっていうか、なんか憧れの何々っていう話あんま聞かないですよね。だこういうのもやっぱジェネレーションギャップなのか、我々世代だと、まあ、誰かしらのアーティストモデルを先に買ったのかもしれないですけど、やっぱないんですかね今って。